タンさんよろしくお願いします。よろしくお願いします。ペルラジオネ、こちらのブランドどのように誕生したんですか？はい、実はペルラジオネっていう言葉はイタリア語で真珠の輝きっていう意味するんですね。はい、で始まったのは実はショップチャンネル、テレビ通販からのブランドの始まりで、うん、はい、でそれがもう10年間経って、ずっとファンの方から支えられて、うん、知名度が上がってきて、まあ、今はいろいろドラマとかテレビ通販、まあ、テレビの、番組にいろいろ出させてもらってます。うん、あ、そうなんですね。ブランドは、まあ、まだそんなに歴史が長いわけではないんですけれども、会社自体はもう3代目ということですから。そうですね、会社の歴史はすごいですよね。はい、おじいちゃんがもともと1950年代の時に、うん、真珠卸から始まってますので、はい、まあ、加工卸商売がメイン始まったことであって、はい、で実際にペラジョーネっていうブランドは誕生したのはもう15年先ぐらいなんですね。あ、じゃあそのブランド自体は、2代目ぐらいなんですか？まあ、1代目って言ってもいいですね。あ、1代目。あ、はい、そうなんですね。ケタンさんが立ち上げたブランド。そうです。あ、なんですね。ケタンさん、どんな思いでこのブランドを立ち上げられたんですか？まあ、やっぱし真珠ってよくお客様が思うのはやっぱりシンプルなアコヤレンとかクロチョレンで、やっぱり一番僕らから見てた一番困ってたところはやっぱり観光総裁だけでって思ってしまうところが多かったので、もっとファッション的、もっと遊び心とファッションのコーディネートと合わせてもっと女性の人が好むようなジュエリーラインを作りたかったので、その理由でもきっかけでこのブランドを立ち上げました。ケタンさんは生まれも育ちも神戸、ずっと神戸で過ごされてるわけなんですが、兵庫県神戸の魅力ってどんなところにあると思いますか？もう神戸の一番好きなところはたくさんあるんですけど、うん、やはり僕出張行った時も帰り市で、うん、もう神戸ってね、漢字でも紙の、扉みたいな感じで、はい、もうちょうど新幹線そのトンネル越えて新神戸駅着いた時のそのなんか門通って、もうそのすぐ降りた後にもう山の香り、川が流れてる音聞くとすごい落ち着いて、もうすごく好きなところで、あとそのまま15分間南の方下ると海潮の匂いするって、なんかわからないですけど、やっぱりその自然があるっていうところと、あとその街の美しさ、真珠と合わせてすごい上品な街だなっていうふうな魅力は感じます。はい、その中でも好きな場所はありますか？場所はやっぱり、まあ、いろんなところあるんですけど、ただ今最近またすごく忙しくなるときはもう本当に山登ったり、うん、もう六甲山のところとか毎朝でも布引からも上がっていくのが、はい、もう楽しみです。自由の時間があるときはもう山登り、うん、山登りをして健康的でいいですね。はい、お好きなお店とかはありますか？お好きなお店は、よく行くお店、買い物してしまうのはやっぱし、まあ、やっぱ神戸育ちなのか、やっぱ神戸大丸が大好きですね。あそこの地下1階でもそのお菓子見るのも大好きですし、匂いとか感じるのとかプレゼンテーションも美味しいものもね、神戸いっぱいありますもんね。はいはい、もちろん西村のコーヒーもすごく好きですし、ね、一番危ないのがやっぱり神戸女性には特に危険なのはもうスイーツが美味しいので、美味しい。そこはすす召し上がるんですか？はい、あ、好きなブランドありますか、スイーツで？スイーツは昔やったのが風景ってあったんですけど、残念ながらそこがなくなっちゃいましたね。はい、ただ、まあ、今でもたくさんありますね。そうですね、はい、どんどんできてますけど、やっぱりでもね、神戸生まれ神戸育ちだから神戸のものが本当に大好きなんですね。大好きです。せっかくね、神戸のいい真珠を持っているのであれば、扱い方もすごく大切になってくると思うんですけど、何かおすすめの方法ありますか？まあ、いい真珠買うとね、やっぱり真珠層が厚いほど長く持つんですけど、はい、ただやっぱり、ね、こうやって例えばロング、まあ、服の上につけてるときはあんまり心配しなくていいんですけど、はい、ただやっぱり肌上に
乗せた時に夏に特にちょっと汗がかかるとやっぱり酸になるので、ちょっとあの軽く拭いてあげると使った後にそれで十分やと思います。あ、そうなんですね、はい、もうその使った後その都度軽く拭くだけで、はい、ちょっと濡れた布をちょっと拭いてあげて、あとちょっとドライな服でちょっと軽く拭いてあげると十分です。あの石鹸とかは絶対使わないで、はい、あ、使わないように。分かりました。それはゴルフ、そうですね、あの実は僕、まあ、山が好きなんですけど、はい、神戸ってね、一番もう一ついいところはすごいゴルフ場が多いんですよで、あの、まあ、お父さんもすごいゴルフが好きなので、あの時々一緒にゴルフ やりに行くんですけど、ちょうど弊社のちょっとこの製品なんですけど、はい、ちょっとこういうクラブが揺れるような感じで小さなパールをつけてます、はい、あの弊社の養殖場から取れた真珠なんですけど、男性もこういう風に真珠をね、おしゃれに楽しめるっていうのがいいですよね、はいはい、ちょっと遊びモチーフがあって楽しいですこれどなたの案なんですか？これは実は僕の案です。あいや、これからまたね、もっと男性も楽しめるようにね、はい、いろんなアイディア、デザインが出てくるといいですね、はいはい、今年は特にメンズジュエリーがパールですごい流行りだしてるので、はい、あの有名ブランドも結構これからパールジュエリーを出していくんじゃないかなっていう、うんうん、ぜひケタンさんがそれをこうファッションとしてみんなにどんどん発信していってもらえたら、はい、はい、よろしくお願いします。日本を代表する真珠メーカー大月真珠より、普段はアナクランプラザホテルにある直営店キオラにいらっしゃる宝部さんにお話を伺っていきます。株式会社大月真珠の宝部志保でございます。今日はどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。大月真珠さんはもう創業90周年を迎えられたということで、はいはい、本当に歴史のある、はい、あの神戸が誇る世界の真珠ブランドだと思うんですけれども、はい、その大月真珠さんの中で、はい、あるブランドがキオラさんということですか？はい、はい、そうです、はい、キオラというのが、2006年の7月にスタートさせていただいておりまして、はいはい、ま、あの真珠はあのそれまでにどうしても冠婚葬祭やお道具のイメージがやはり根強くあるように思うんですけれども、うん、そういったあのイメージを一新させたいという気持ちと、あとパールをあの一級品の品質の高いパールを使いまして、デザインジュエリーを制作していきたいという思いがありまして、それで、2006年にスタートさせていただきました。なるほど。キオラという名前は何か由来があるんですか？はいはい、そうですね、キオラというのはあの平安時代にあの輝くような美しさをあのという意味を用いるときに使われたキオラという言葉をが由来になっています。日本語なんですか？あ、そうですね、平安時代に使われてた言葉になります。わあ、でもイメージに本当にぴったりですよね。はい、そうですね、はい、あの有名なあの竹取物語で月の使者の汚れなき美しい様を、うん、あの表す時にも使われた言葉になっているようです。なるほど、はい、まあ、女性なら必ず一つは真珠のジュエリーをお持ちだと思うんですが、うん、はい、意外と知らないのがお手入れの仕方で、はいはい、ね、普段あのもう全く何も私なんかでも、はい、もうそのまんままた箱にしまってという状態なんですが、はいはい、具体的にどういうふうにお手入れしていけばいいでしょうか？はい、真珠の方はあの真珠は汗ですとか皮脂、酸にちょっとあの繊細なものですので、うん、ご使用後は必ずすぐに柔らかい乾いた布であの拭いていただけたらと思います。はいはい、それだけでいいんですか？そうですね、拭いていただいて、はい、であと保管場所なんですけれども、あまり極端に湿度が高いところですとか乾燥のあるところは避けていただいて、はい、そういったのが安定した場所に保管していただくことがおすすめになります。はい、ということはもう必ずやっぱ箱に入れてっていう？そうですね、たまにちょっと風とかに当てていただいた方がやっぱりあの箱に密封されるよりかはちょっとあの空気に触れた方がいいかとも思います。そうなんですね、はい、時々はちょっと取り出してあげることが大事ですよね。はい、そうですね、はい、であとはまあ、メンテナンスも兼ねて糸替えですね、はい、糸を替えていただくことをおすすめいたします。キオラでもやっていただけるんですね？はい、はい、させていただきます。
います。はい、本当にね、とっても素敵な店舗なんですけれども、はい、高辺さんはいつもそちらにいらっしゃって、はい、その周辺とかもよくご存知だと思うんですが、はい、街の魅力とか、はい、おすすめのスポットがありましたら教えていただきたい。そうですね、やはり神戸はもう海と山に囲まれて、異国文化も昔から歴史的に根付いているところですので、もう本当に北野の方からずっと散歩していただくのもすごく気持ちがいいですし、はい、でそんな途中に神戸は洋菓子ですとかパンも美味しいと言われてるんですけれども、お気に入りのパン屋さんがありまして、どこだろう北野といえばですね。そうですね、北野といえばサマーシュさんのパンが好きで、はいはい、美味しいですよね、はい、買いに行ったりですとか、はい、あと新神戸のちょっと下のところにザ・ベイクさんっていうところもありまして、はい、そこも本当に美味しいです。はい、気に入りのパンありますか？そうですね、やっぱりシンプルにカンパーニュとかを、はいはい、求めることが多いです。そうですか、はい、じゃあよくそちらでお買い物、はい、そうですね、散歩がてらこう、はい、行ったりしております。はいはい、さあそんな宝部さんから、はい、ぜひおすすめの真珠のジュエリーをご紹介いただきたいんですが、はいはい、こちらですね、こちらもすごい素敵なんですけどね。はい、そうですね、こちらは本当にシンプルな、パールなんですが、長さが120センチございまして、はい、本当にネックレスの3本分ぐらいの長さになるんですね。はい、やはりこれぐらいの長さがございますと、アレンジがいろいろ効きますので、このようにまあ二重にしていただいたり、はい、そうですね、こういった形で、はい、同じぐらいの長さで二重にしていただいたりですとか、あとちょっと差をつけていただきまして、はい、このようにこの幅をちょっと持っていただきますと、すごくまた、はい、雰囲気変わりますね。雰囲気が変わってエレガントな感じになりますね。ちょっとこの粒が小さいのがまたエレガントな感じで、はい、可愛らしくもありますし、ね、はい、大きなサイズになるともうボリューム感がすごく出て存在感が出るんですけれども、こちらは5ミリなんですが、もうとても繊細で可憐な感じになりますので、はい、すごく使いこちらはですね、こちらもおすすめで、はいはい、でこちらの方はパールと、はい、こういった地金のカットボールが、はい、一緒にデザインされておりまして、はい、真珠の上品さとこうきらめきですね、すごく華やかさも出ますので、はい、光が当たるとまたより一層綺麗でしょうね。で、あとこちらは、ちょっと違う形でY 型に、Y 字のように使っていただきますので、こういった感じに、はい、使っていただくと少しアクティブな感じでも使っていただけますので、はい、いろんな使い方、はい、遊び方がそうですね、できるんですね。はい、まあ、そういうのもぜひお店の方に行って、はいはい、宝部さんにいろいろアドバイスしていただくのがいいのではないかなと思います。はい、ぜひ最後にご覧になっている方々に一言メッセージをお願いします。真珠は神戸を代表する商品になっておりますので、ぜひ皆様日常的にパールを使っていただきたいと思っておりますので、いろいろな商品を見ていただいて、こだわりの一品を探していただけたらと思います。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。